ある国では猫がくしゃみをすると P が成就する。中世ヨーロッパでは、黒猫が道を横切ると不運が訪れる。イギリスでは、黒猫が道を横切ると逆に幸運をもたらす。ロシアでは、猫は新しい家の幸せの使者とされ、新居に最初に入るのは猫。スコットランドでは、暖炉に白い猫が現れると家庭が繁栄する。日本では、猫が商売繁盛や幸福を呼ぶとされ、店先に飾られることが多い。イタリアでは、猫がくしゃみをすると、恋が成就する。